いって。まあ動くのは動きますね。全然反応もよく。ただ音楽がちょっと時間経たないと。結果30分いけるけど風邪ひいた。ほんまに20分ぐらいの方がいいっていうことやな。ですね。あんまり継承しん方がいい、こういうのは。ほんまにマジでやらせとかやったらほんまにしばくからな。